大吉先生おはよう。おお、佐藤君おはよまた後で行くからね。う。ああ、よろしくな。はい。おはよう。ああ、おはよう。いつもありがとうね。あんはよかったな。ごちそうだ。よう、先生。ああ、岩尾さん。釣れましたか。はい。こっち寄ってくんなよ。魚やらねえぞ。やっぱり玉は岩尾さんが好きか。猫だらけ。いや、猫の集会。タマ。あ。また会ったわね。タマ。タマちゃんっていうのね。本当にこの島は猫が多いですね。かわいい。よしよし、いい子ね。怒られちゃったね。もう。おい。食べれ。食べたら出ていきな。あ。ほら、ほら、喧嘩するんじゃねえよ。おい。おい。おい。飯がなくなってしもた。
優しいね。小さいものには弱くてな。うん。ほら。わしの孫2歳になる。じっちゃんじっちゃんってかわいうてたまらん。あ、うちは高校生だけど、これが。携帯は携帯されず家の中。その通り。